鍋勝ちだよ。チャンネル登録よろしくお願いします。はい、おはようございます。昨日からね、雪がすごかったんですが、今日はね、晴れていい感じ。今日はですね、ビアゲンビレッジ、行きたいと思います。なんとか無理してでも行きたい理由がですね、僕の友達の、田中くんっていうのがいるんですけど、田中くんのね、娘ちゃん7歳のゆいちゃん、ちょっと会ったことまだないんですが、誕生日ということで、アウトドア、すごい興味があって、したことないけど興味があるということで、すごい楽しみにしてたみたいなんで、キャンプをさせてあげたいなということで行っていきたいと思います。はい、ビアゲン着きました。こんにちは、コウスケです。いらっしゃいませ。旅する鈴木チャンネルさん、これでいいでしょうか。何もチャンネル解説してないですけど。はい、田中くんです。よろしくお願いします。はい、でビアゲンビレッジ、今昨日の雪で芝生ゾーンキャンプできないということで、ここにこうみんなで止めてキャンプをします。前回の動画ではここの夫婦2人とも椅子に座って俺に薪とか全部やらせてた。第12話を見てください。このお二人全く動いてなかったです。はい、でこれ編集でバンってもう立ってるとこがね急になるから、はい、行ってみたいと思います。はい、ほぼほぼカンパ設置終了で、鈴木家のこのカンパはオールシーズン対応のカンパになってます。全然うちと素材が厚みが違うんで、冬キャンプしまくる人は絶対オールシーズン、ちょっと値段はこっちの方が高いんですけど、オールシーズンの方がいいと思います。はい、直樹の3分クッキングした準備やっていきたいと思います。はい、これひき肉、これもうこう、はい、バーンって入れて、まだ火かかってないけどね。あれ、あ、はいはい、火つきました。はい、これもうこんな感じです。あ、油これ後からでもいいのかな。はい、ちょっと入れて炒めます。全然ジューってもうなんないよね。これを炒めて、炊いた米と混ぜて上にナスビ乗せるだけ。これよしかばっかり行きます。でもチャってやったらもうチャって温める段階になってるんで行きましょう。はい、炒めたです。炒めた、はい、米をとひき肉をこう乗せて、もうただナスビ乗せるだけですね。もうこんな感じで適当に、でケチャップ注入、結構多めの方が美味しいです。もうちょっとこうクロスで行きましょうか。あらかじめこうやってチーズをやっててるんで、これも倍速でお願いします。これもチーズが多ければ多い方がめっちゃうまいっすよ。はい、吉川家ライス、これ準備に20分。あれ、これ3分クッキングじゃないですか。3分クッキング、こっから3分、こっから3分クッキング、はい、こっから3分クッキング、これもう超うまいんで、これ3分、これが吉川家ライス。
あの幼少期、はい、お母さんが作ってくれた、はい、お母さんが作ってくれた、はい、どうもキャンピングカー TV なおきです。そういうのを俺も作りたくて、で考えたのがあるの、考えたの、いきますよ、はい、3、2、1、9、こんにちは。なめかじチャンネル、なおき、なんか3分クッキング行ってどっか行っちゃいましたね。全然3分クッキングじゃない。3分経ってダメだったらバーナーで行くしかない。この間見たけど、もうちょっと。バーナー、バーナー、この間俺バーナー、バーナーあるじゃん。はい、バーナーでー、これバーナーじゃないっすよ、これ犬のガスバーナーの。あれ、なんかここにあったはずなんだろう。え、バーナー、うん、まあでも、この日だと、あと10分くらいかな。もうちょっと強くします。ちょっともうちょっと気持ち強くしようか、うん、強くしてもいい。これ失敗したら鈴木君のせいにする。どんな感じですかね。今こんな感じです。うわぁ、これ何ですか。これ中身は何ですか。これナスビと、うん、ただ炊いた米にひき肉とこう塩コショウだけ。塩コショウそれちょっと振ってケチャップで結構しょっぱさが出るんで、ケチャップめちゃくちゃかかってるんですよ。田中さんの奥さんのまいちゃん、でもほとんどチキンライスみたいな。うん、はい、旅する鈴木チャンネルさん、どうですかこれ。うん、まあまあっすね。まあまあ、まあまあ出ました。まあまあ出ました。どうでしょうこれ。もう野菜も取れて、うん、こ米も取れて、うん、ご飯カリカリ、うん、はい、雄大くん、はじめまして。はい、どうも、はい、ありがとうございます。で、この吉川家ライス、今雄大くんお腹いっぱい。お腹いっぱいです、ね、お腹いっぱいだけど、はい、食べても美味しいのか美味しくないのか、はい、失礼します。じゃあちょっとなんで、すごいボリューム、はい、ちょっと待って、いただきます、はい、味付けはもうほぼほぼケチャップっていう。ケチャップで、はい、これもいただきます。ピザ好きの雄大くん、これ絶対うまいと思います。うん、ピザ。いや、ピザじゃないでしょこれ。吉川さん、今日も楽しい夜になっておりますよ。映ってんの。映ってますよ。映ってますよ。吉川さんも、もう記憶ないかもしれないですけど、吉川さん今シーシャを一服と、あとビールを3本入れてくれました。シーシャ吸ってないのよ。今シーシャ吸ってないの。今熱で、今熱で涼子さんが吸おうと吸うっていう回になってます。ここに入れてるからね。鈴木涼子。あの吉川さんが入れてくれたビールはこちらでございます、はいはいはい、トップリンゴライアス宇宙と、これがバルト三国、はい、こっちがね、バーントミルのやつを入れてくれます。これはあのクラフトビール知らないかもしれないですけど、いいのですよ。これはこれいいの、3つはいいのですよ。飲んでください。星が綺麗よ。切りますね。星が切りますね。もう切ります。切らない。エグさん、ありがとうございます。 Thank you so much。 Thank you。 嬉しい、嬉しいです。ありがとうございます。ああ、ありがとうございます。嬉しい。語ってたから、後で片付く。あそこ今ね、緊急事態宣言出てます。誰か助けてっていう、たくやさんが。今、メグさんね、吉川さんの奥さんのメグさんにバレンタインデーをうちのお父さんがいただいて、シャンパンをお返ししたいと。すごい。ダメです。ダメです。すいません、編集者さん、すいません、こういう回転も面白いことになっちゃってます。すいません。明日はもうがブスだな。朝10時からサウナ、ビアゲンビレッジ、サウナあります。やりたいと思います。で、お客さんの要望の時間で用意してくる、はい、僕は10時と。だから僕としては勝手にやってっていう、薪はあるから勝手にやってっていうスタイルです。あの、ただでいいんで。クソだ。ということで、また次の動画でお会いいたしましょう。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。じゃあね、バイバーイ。と思いきや、また来ました。しつけえな、しつけえな。おはようございます。2日目、朝、雪は溶けてないです。天気はいいです。富士山も見えて、雪遊び見たことないからね。はい、かい、雪これほら握って、おいって、ほら、おいって食べてんのかい。雪おいしい、いいですね。
ちゃん。ライク。ミキダルマチュクの。寒い。これ合ってますか？合ってますよ、吉川さん。はい。まだ温まってないですよ。マジですか？今つけたばっかり。今もう整ってくださいって言ってたじゃないですか。もう早いな準備が。寒い。まだっすよ。全然まだっすよ。いやもう整っていきます。整っ。はい。この中に入ってた方がいいじゃないですか。寒い。寒い。暖かい。まだ水色も入れてないし、はい、今、はい、70度です。需要ありますかこの動画。サウナ好きにはあると思いますけど、はい、やっぱりちょっとおじさんのね、はい、ちょっとこの情けないこの投げ。これはちょっと調子が出てきてる。ありがとうございます。ありがとう。いやなかなか暖かくなってきますね。怖い。まだストーンが止まってないからすぐ下行っちゃう。あ、本来はこのストーンでも行っちゃう。そうです。下に行かないですね。今これヒノキのオイル入れてるんで、匂いがいいですね。はい。死ぬぞ。一回止まる。うわ。整いました。はい、はい、ビアゲンビレッジ、ゆいちゃんバースデー準備が整いました。ご飯も食べる、水もない、プレゼントもあります。今ゆいちゃんがコウスケさんの家でコウスケさんの子供と遊んでたみたいで、こっちに向かってるみたいです。来ました、ゆいちゃん。ゆいちゃんどうぞ。あ、ゆいちゃんか。ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーリエゆいちゃん、ハッピーバースデートゥーユはい、よかった。ゆいちゃんおめでとう、プレゼントあるよ。おめでとうございます、ゆいちゃん。なんていう、おめでとうございます。どういたしまして。あ、何が入ってるのかな。何が入ってるの。開けてみてください。出して。はい、これリカちゃん、今マスクもあるからリカちゃんの、マスクちょっとうまい、知ってます、リカちゃんって YouTube やってるの。俺も初めてリカちゃん買ったけど、リカチャンネルっていうのがあって、誰が見るのよって。ちょっと見るとまさかのリカちゃん
ナイトルーティーン300万回かすいませんでした、リカちゃんうちらより登録者数がもう数万人いるっていうリカチャンネル。リカちゃんですかね。リカちゃん、リカちゃん、リカチャンネル、リカちゃんのモーニングルーティーン。今日はリカは目覚ましより早く起きたよ。まずはストレッチから。誰が見んのよって言ったらまさかの3万回再生とか。吉田さん、ありがもう一回改めて、はい、ありがとうございます。はい、もう第一印象から決めてました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。リカチャンネル、僕のライバルチャンネルです、リカチャンネル。なんとか勝てるように頑張っていきたいと思います。で、あのリカちゃんとおさむくんの修羅場っていう回もあるんですよ。リカちょっとリカでき、これはこのろうそくはあのリアゲンのケンちゃんが手作りで作ってくれたろうそくになっております。かわいい、かわいいね。プリンプリンのお菓子してかわいいね。リサ大丈夫ですか。はい、今日はい、チーズ。はい、この米も炊いて、これです。卵を丼の上で割って、この一番美味しいやつだね、めっちゃ一度、うん、めっちゃうまい、多分、はい、ご飯はこれです。今日は我慢できないから、我慢できないから、もう作る、まあ、サンリオクッキングで、子供たちのご飯はこれから作っていきます。今7時前です。うん、うまっ、うまっ、うん、卵かけご飯超うまい、最高だね。うん、どうも、なめかじたチャンネルのたくやです。直樹が今お風呂に行ってんのでいろいろちょっと仕掛けてみました。これですね。これをお母さんどれですか。どれかな。これ。どれ。これですね。これをお風呂から帰ってきたら直樹に食わせてやりたいと思います。これです。これです。ケバ、うん。ケバ。すごいね。ケバ、はい。決めた。あ、じゃあちょっと一個あったか。あ、じゃあ。うん、大丈夫。辛なんか。みんな辛いの。辛い。みんな。これですじゃないの。辛いですか。みんな。うん。ピリ辛。うん、ピリ辛。美味しいでしょ。うん。なんだよ。あ、でも美味しい。うん。ゴミは？ゴミ。はい、ビアゲンビレッジ、本日1時半、閉店ガラガラです。決まりました。ありがとうございました。さっきまで元気だった、鈴木拓也。これです、やっぱり。キャンピングトレーラー持ってきてるのに、硬くて狭いところで寝るっていう。昨日は寒波の中で。そうです。今日は、この。2泊3日、自分のベッドに寝ないよ。寝れないっていう。これがキャンプです。またもう出て、これがキャンプです。足クロスしちゃって、子供たちがね、寝相が悪くてパパスペースがないということで、初のね、このキャンピングカー初のバンクベッドで寝ていきたいと思います。で、寝心地はね、結構いい感じです。スプリングみたいのがあって、はい、今日はで、ここ本当はね、二人就寝できるみたいなんですけど、まあ一人で、こう、寝るにはいいかなっていうスペースになっております。おはようございます。朝です。天気は曇り。ゆいちゃんは、トレーラーで泊まらず、勝間だけで一晩過ごしたということで、ちょっと帰るときね、寂しい感じになっちゃうんじゃないかなと思います。楽しんでくれたんでしょうか。はい、ゆいちゃん帰宅。ゆいちゃん家出してました。
キャンプに来て一日泊まるっていう新しいキャンピングスタイル、はい、夏頃にはビアゲンに田中家のニューお披露目ができるんじゃないかなと。イエーイ、とんでもない行動力映ってますよねえ、誕生日おめでとうだったね。じゃあバイバイって、みーちゃんバイバイって、バイバイ。おおおお、かわいい、さすが俺の子や。またありがとうございます。ありがとうございます。俺従業員でもないな。またお待ちしてます。バイバイ、みーちゃんバイバイ。はい、本日の、旅いかがでしたでしょうか。快適だったね。はい、ゆいちゃんの誕生日会インビアゲンビレッジ、終了になりました。じゃあチャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。バイバイ、次の動画で会いましょう。バイバイ。